東方神起ちゃんみん、韓国芸能人で初、ミラノファッションウィークプラダコレクションに参加写真イコール SM エンターテインメント、世界的な不。初日さ、東方神起のちゃんみんがイタリアミラノで開催された、プラダ 2019SS コレクションに登場し、注目を浴びた。ちゃんみんは17日、現地時間、イタリアミラノで開かれた、プラダ 2019SS コレクションショーに参加し、トレンディーなファッションセンスと完璧なビジュアル、スタイリッシュな魅力で多くの人を魅了した。特に、ちゃんみんは韓国の芸能人としては初めて、ミラノファッション、ウィークプラダショーに参加し、グローバルな地位を立証した。当日、会場には、プラダ 2018SS コレクションのプリントシャツとスリムなパンツを合わせ、洗練された。ファッションデコレクションショーに登場し、優れたファッションセンスでオーラを放ち、大きな注目を浴びた。また、ちゃんみんは今回のミラノファッションウィークに先立ち、フィレンツェで開かれたメンズ世界最大のプレタポルテ見本市のピッティ・イマージネ・ウオモにも登場し、感覚的なファッションスタイルと、ランウェイを連想させる優れたビジュアルとプロポーションで、ストリートフォトグラファーをはじめ、多くの人からカメラのフラッシュを浴びて、グローバルスターらしい世界的な人気を実感させた。東方神起は、6月8日から10日まで横浜の日産スタジアムで、東方神起ライブツアーチルダビギンエイジー、アインチルダスペシャルエディションイン日産スタジアムを大盛況のうちに終えた。今回のツアーで東方神起は合計で約100万人もの観客を動員し、海外の歌手、の単独ツアー史上一番多い観客数を動員し、グローバルな人気を証明した。